はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロ2016ペナントレースやっていきたいと思います。現在は2017年の6月17日ですね。借金が49と、まあこの時期にしては半端ない借金数で、今年度もかなり、苦戦していますけれども、ちょっと今回はね、試したいことがあって、ちょっとシステムの方を見ていきます。で、思ったんですけど、まあオプション設定で今ってそのコンピューターレベルがこれ全部オートの強さが普通になってるじゃないですか。これを例えばパワフルとかにしたら、まあ、勝てるようになるのかどうかっていうところですね。で、これでパワフルにした時になんかその打撃の強さとか、まあ、本当にホームランとかヒットを打ってくれるようになるのかっていうのをちょっと試したいんで、今回はここら辺の設定を全部、パワフルでやります。まあ、普通から強いとかだとちょっと違いがわからない可能性があるんで、もう一気にパワフルまで上げちゃいます。選手交代は、オートでいいか。まあ、ここら辺かな。まあ、ちょっとこの設定で試合に臨んでみましょう。先発はイソッチですね。カリンちゃんのノリノリはまだ続いているか。で、相手の先発は西。まあ、やる気は全くないですけどね、西の。やる気が全くないってもうどういうことなんだろうな。あれ、ちょっと曇り。オリックスバファローズ8回戦の模様をお送りしてます。てか、もういきなりすでに3点奪われてんだけど、これでどういうねバッティングをしてくれるか。ノーアウト1、3塁か。でも、あ、雨降ってるね。微妙に雨が降ってるのが見えますね。おお、いいね。これはもしかして点の取り合いになるか。そういえば普通の敵の強さって何だったっけ。普通になってるんだっけ。第2球投げた、直球ストライク低め。いいところを投げてきますね。第3球をやる気はないけど、アウトコース、ストレートは外れてボール、カウント1ボール2ストライク。投げました。サクセスとかだとパワフルの打撃ってもうめっちゃどこ投げても打たれるっていう、そんな感じじゃないですか。これのパワフルってどれくらい強いんだろう。投げました。お、いいね、打つね。この回で何点取れるか。とりあえず2点返して、まだノーアウト1、2塁っすからね。で、メリーよ、打つ気満々だね。とりあえず1球見てミートを開いて、もちろん失投も見て、高めのストレートには手を出さない。さあ、追い込まれたからミートを開いて平行カウント、高速スライダーを見てくる。肩越しにランナー見た、投げた、打ちました。うん、いいね、合わせてきたね。すごいすごい、これはすごい。さあ、ローソン、第9、一応3割バッターか。さあ、満塁からのストレートはボール、外角低め、カウントは2ボールノーストライク。3球目、サイクルチェンジには手を出さず、第4球を投げた。お、ちょっと今球ずれませんでした。シュート回転か。そうか、外角低めボール、カウント3ボール2ストライクです。次は6球目、投げた。さあ、この高めを打ちました。流すけどちょっと振り遅れたと。第7球はさあ、フルカウントから打った。うん、きっちりきっちり打つね。センターバックホーム、パワフル追いつきました。さあ、ノーアウトの段階でもうすでに3点返しましたね。いや、これはすごいな、やっぱり。もう目に見えて強くなってますね。うん、これもまあ悪くないバッティングでしたね、今の振りは。タイミングが合ってれば、長打になるような、そんな球だったけど、追い込まれてからの、足と、おお、逃さないね。てか、これ1試合でどれくらい時間かかるんだ。まだ1回だよ。満塁ホームランか。渋いね、信長。てかさ、7対3ってどういう試合だよ。ちょっと飛ばしやす。3回までそのまま行きたいんで、チャンスはしないにして、で、プレイで3回に回ってきて、イソッチと、ちょっと投球も、おお、怖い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 、
投球もパワフルって言ってもさ、イソッチストレートしかないからね、もう緩急のつけようがないから、いまいち強くなったのかどうかがわからない。これでワンアウト、ランナーはありません。バッターは猛牛の伊達天糸井。第1打席はフォアボール。でもまあ3点はね取られちゃってるからね、タイミング合いません。第2球投げた、打ちました。でもこれはライトフライ、ライトフライ、 OKOK、OK OK、掴みました。これでいい感じで抑えてくれてるね。じゃあちょっと6回までいきますか。あ、まあ点は取られるけど、あーすげえすげえ、ほんと取り合いだな。この回の先頭バッターは島田、今日はセカンドライナーとショートゴロ、変わってますね。第2球投げた、これはおお、ストライクからボールに逃げるスライダーってやつですかね、外に投げた。ただ高めのフォークとか、高めのフォークとかってどうなの、まあ、初心者だけど、なんかあんまりいい球の感じはしないんだけどね、低めのいいね、外に逃げるスライダー。第5球、いやもう投球術とか俺さっぱりわかんないですよ、はっきり言って。どこに投げればどうなるとか。さあスローカーブ、そこの低めのスローカーブか。初球ファールから投げました。これはでも大丈夫だな。信長取った、あれ信長の肩ってどうなんだっけ。これでツーアウト、うん、まあいい感じですね。じゃあちょっと9回まで飛びましょう。おー結局7対7。おお点は取られるね。ただちょっとコンピューターの強さがどうなってるのか確認しよう。第2球投げました。あ、これはどう、あでも大丈夫か。レフト前に出る、 OK OK、 掴みました。これでワンアウト、ランナーはありません。ピンチヒッターは一応最後のもしチャンスが来た時は、見ましょう。これはもういいや、チャンスが訪れることなく終わった。いやーでもなんかちょっとやっぱりパワフルは強いんだね。いやなんか当たり前のことを言ってるけど、パワフルなんだからそりゃ強いでしょっていう。英国紳士はもう22号か。満塁ホームランを打つとファンが600人増えるんだ。これは、わあ、ニコガミ打撲したのか。で、イソッチ一発になりましたって超嫌だな。太田くんのスタミナがとりあえず C になったか。でもな、やっぱり先発スタミナは欲しいっすね。でもな、他にもまあ上げたいのは上げたいけど、まあ、ちょっと、オプション設定でちょっとまとめての設定を見ましょう。ああ、オートの強さは強いになってたんだ、コンピューター。なるほどね。そりゃさ、こっち普通でさ、相手強いになってて、この能力差だったらそりゃ勝てないよね。ここら辺どうなんだろうな。ちょっと今回はこのままいきます。相手は強い、自分たちはパワフル、それでまあどんな感じで進んでいくのかというところですね。まあ、ちょっとここら辺の今日の動画を見てもらって、まあ、どういう風に設定したらいいのかっていうのをちょっとアドバイスいただければと思います。まあ、戻していく方がいいっていうんだったら戻しますし、ちょっとあまりにもダメダメなんで設定変えた方がいいというのだったら変えさせていただきます。炎上が4号打ってますね。さあ移動日、高台の方C に近づいてきましたね。あ、そうか、打撲してたんだっけ。おっと、消防決定。ただやる気がみんなないね。てかみんなやる気なさすぎでしょ。どういうことよ。じゃあ柳瀬くんに任せるしかないのか。ちょっとサクセスチームってか11対1って、かりんちゃんが15、かりんちゃん意外に打ってんね。サクセスチームはほんと強いよな。スタミナ補給、補給がそろそろ F になりそうだけど、ようやく F かっていう。小平キュンですね、小平キュン。
おいおいおい、なんでこいつが出てる、死んでんじゃないか、どういうことよ。スタミナが回復してない。てかタッキーリとかなんで死んでんの。ちょっとこれはさすがにまずくないか。イソッチオフになってるけど、いけるっしょ。イソッチに登板してもらおう。これはまあちょっと登板してもらったところ申し訳ないけど負けがついちゃいましたね。英国紳士が23号と7対5。うん、ちょっとまあサクセスチームだからね、もうちょっと別のチームと戦いたいけど。今なんだ、あ、これ誰、あ、ヤベタさんかどっから登場してきたんだ、全く。だからなんでこう死んでるやつらを出すんだ、マジで意味がわからん。そしてイソッチがなぜか試合を終えてやる気が上がってるんだけど。これだったらキッコーがいけるかな。この先発で出てくる基準がいまいちわからん。一応調子重視にはしてるはずなんだけどな。英国紳士24号と災害より打ってるね。でも英国紳士5連敗中です。そんなのばっか見るな。よし、楽天戦、ちょっと楽天戦はね勝ちたいね。こっちかペナントショップ、まあ、メガホンは作って損はないんで。これは正宗選手ぬいぐるみ、調子2段階アップ、チーム愛アップ、ファン人数が少し増えます。それは美味しいね。もしかしたら調子が出なくてまた下がるかもしれないけど、買っておきましょう。さあ楽天はちょっとマジで勝ちたい。キッコーの調子は普通ですね。だったら太田くんの方がいいんじゃないか。太田くんを先発に回しましょう。OK と。さあ頼むぞみんな、我がチームに勝ちよ。パワフルに目覚めたお前らの強さを見せてやれ。能力の低さはね、もうカバーっすよ、カバー、腕でカバーっていう。おお、いいね、ノーアウトから出るね。ノーアウトじゃねえ、もうツーアウトか。さあ次の投球打て、よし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 。お、これはまあ走れないよな、まあしょうがない。あの浅さはちょっと走れない。全部守りか、全部守りはね、ミート G のパワー G だからね。強振でいくのか。打ちました。おお。第3球。打ちました。しっかりと、しっかりと狙うね。さすがだな。あれ？うちが取ってたのか。そうかそうかそうか。バッターは9番新井。今日はアウェーだから。第9投げました。こっちが表か。タイミング合いません。第2球投げた。決まったストライク。早くも追い込まれています。第3球を投げた。完全に外れたボール。これは完全なボール球。カウント1ボール2ストライク。これは？おお、さすがだね。カウントは2ボール2ストライク。そして投球、これからパワーヒッターに切り替える。打ちました。スプリットを打つのはすごいな。まあちょっと今回はアウトになっちゃいましたけど。英国紳士来た。英国紳士ってことは打ってくれそうな予感しかしない。今日2打点を挙げています。投げた際どい球、選んでフォアボール、選んでフォアボールか。レインボー2、レインボー2はもうなぜか能力が下がり始めてるからね。まあ年という噂もあるけど。投げた、あー、いいね。ちょっと詰まったけど、バックしていった、取りました。高橋打球を確認して三塁へ向かう。パワフル、やっぱり打撃力は上がってるな。第9投げました、ボール。第2球、これは入ってくるスライダー。投球はこれから3球目、失投か。これは完全なボール球。カウントは2ボール1ストライク。楽天には勝てそうだな。投げました、打ちました。これはレフトへの当たり、うん、いいねいいねいいね。ボールは中継、さすがだね。5点差はいいんじゃない。バッターは7番、第9、まだまだチャンスが続いて。ツーシームもいいね。ライトバックホーム、ちゃんとちょっと左下にカーソルを合わせて打ってくれてるところがすごいね。さあ、お、今のはスライダーに合わせようとしたのかな。
変化球、アウトコースへ外れてボール。カウントは2ボール1ストライク。投げた、打った。これはちょっと無理かな。ポテリにはならなかったですね。まあ、1点取られたけど、この回の攻撃はラストバッターから始まります。トップバッターちょっとここは裏に回しましょう。チャンスはもういいかな。ちょっと次は6回に設定をしてプレイをして止めると、これでピッチャーに回りますね。ただノーアウトで2塁に出られてるのか、超スローボールとかね。アウトコースいっぱい、ストライク。セカンドランナーちらっと見た、めっちゃ気にしてるね。第2球投げた、ボール、インコース高め。カウントは1ボール1ストライクです。ノリノリになってるな。投げた、打った。あ、でもこれは大丈夫でしょう。レフト方向へ持っていきましたが、レフト取りました。これでワンアウト、ランナーは2塁変わりません。島ってパワーがある人だっけ。あ、バランスがいいね。 CCC 投球、これから2球目。危ない球、第3球をスライダーとシュートがあるのか。スライダー見送ってストライク。第4球を超スローボール、低め。超スローボールって振ってくれんのかな。ボール球に投げて低め。超スローボール、今めっちゃカーソルがずれた感じがするんだけど。流し打ち、どうだ。スタンドに入りました。結構投げさせられてるね。今何球目。第7球を投げました。7球か。まあ進塁打にはなったけど、まあ確実にアウト取っていく感じですね。ひじりさわ、ひじりさわ、最初のバッターボックスはショートゴロに倒れています。これ打ちました。よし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 、取れた。OK OK。これで3アウト。こぼした。試合はこれから10番に入ります。次は6回。すげえ、めっちゃ点取るな。ゲームは後半に入ります。第9投げました。おお、危ない危ない。で、そうか、これを1回高速に回すから9回か。で、勝ってると9回が回ってこないのか。そうすると8回にした方がいいんだね。もう完全に勝てると踏んでるな。で、これでプレイにして、おいっと回して、イーグルス大展開で迎える。なぜか絶対優位に出られているっていうね。ただ、太田くんまだ6回裏で半分くらいのスタミナ量が。あ、これ取れる、ローソン。あー、取れなかったか。モギ、ナイスバッティングです。もうちょっとね、守備力があれば広げてしまいました。取れたと思うんだけど。投げました。超スローボール決まってストライク。投球これから2球目。流し打ち。ああ、危ない危ない危ない。アルボー。第3球は危ない球。全力ストレートで押すね。投げました。外れた、ボール。平行カウント。第5球。スライダー。ああ、狙い打ちにされた。これはちょっとランナー生還されるか。いやー、ノーアウトでこの状況か。まだ5点差あるとはいえちょっと怖いな。まあ頑張ってもらおう。まあ2点取れたか、しょうがないしょうがない。パワフル、この回はクリーンアップからの攻撃になります。さあ、試験を今日打ってるね。足が速いからね。第2球投げた、ボール、外れてワンボールワンストライク。打った、いい当たりだ。これはちょっと正面に飛んじゃいましたね。さあ、英国紳士、今日めっちゃ点上げてんな。初球から打ってった、当たり損ない。ボギ掴んだ、ショートから。英国紳士に内野安打は全く期待できないからな。じゃあ今日はこれでもう勝ちでしょう。あれ、第1球打ちました。初球打ち、センター前に出る。一応ポテンになったな。いいバッティングを見せました。これで今日は7数の。おお、マジかよ、追いつかれたのか。ピッチャーどうなったよ、追いつかれたの。これは成績を見るの方がいいのかな。で、これは、打者だから投手ですね。近所あたりかな。失点を見るんだから曽根くんか。曽根くんが失点4、自責点4になってるんで、最後打たれた感じですね。ここら辺をちょっと見ても難しすぎてわからないっていう。いや、この試合落としたのが痛いな。頑張れ、正宗。てか、チーム愛って何に影響するの。
ガンダーの補給が上がって、そうか、オールスターか。英国紳士とかね、選ばれてもおかしくなさそうなんだけど、まあそのまま試合をやっていきましょう。まあやっていきましょうっていうか、スキップはしますけど、先発聞こう。おお、勝利投手聞こう。ウサギちゃんが1セーブを上げて、しかも1対0、1回に1点取って、それをあと抑えたのか。すげえな。ヒット3本。あ、カリンちゃんが12号打って、よく勝ったな今日は。それこそ昨日の試合が本当に惜しかったな。昨日勝ってればね、もう勝ち越しが決まったのにまあこの3連戦だけの話ですけど。イソッチ8敗目か。2対1、勝負的には悪くないですね。みゆちゃんのスタミナがあって、カリンの守備力が下がった。下がるとめっちゃ悲しくなるんだけど。球速が138、メリーミートは24、ニジリオがまだ守備か、 G か。今日はホークス戦。でも勝てないといえば勝てないな。ああ、さよなら食らってんのか、12回で。カリンちゃんが最近本塁打を打つようになりましたね。なんでだ。試合で活躍しました。サイン入りバットを開発してみませんか。まあ活躍してるからね、作ってあげてもいいと思うんだけど。サイン入りバットか。あれ、いつこんなの作れるようになった。さあ試合へ行きましょう。柳瀬くん、おお、勝ちましたね。で金城がセーブ。5対4、これもなかなかの試合だったな。英国新勝27号と。おお、あれ、タッキーリスランプだったんだ。さあみんな頑張ってくれ。ジャックスが突き指。シラアットと根っこが上がって、おお、だから吉田君、こんな潰れている人をなぜ出す。OK と。勝てないか。 6-0 か。 6-0 はちょっと悲しいな。英国紳士の怪我、診断の結果大事には至りませんでした。なんかあったのでも大事には至らなかったって、何も下がってないからね。山田くんのミートがいいになったね。ジャックスが突き指から回復したと。でも突き指ってさ、結構痛いとさ、1日じゃ治らないよね。なんか2日3日響きそうな感じがするけど、今回は軽い突き指だったのかなおい、正宗で、7月に入ったので練習効果を上げますか。ヤクルトの中村、ジョンソン、サイガ、バンデンハーク。バンデンハークとか知らないな。練習強化と。あー、まだあれか、効果は続いてますね。じゃあちょっとマリーンズ戦か。マリーンズ6位なんだ。タッキー先発になってるけど、ちょっと他の選手を見て、そうですね、まあ、タッキーでいきますか。いや、でもちょっと希望が湧いてきたけどどうなの、どっちがいいんですかね。なんか自分はなんかこっちの方が勝てる感が出てきて、ちょっとウキウキがあるんですけど。マリーンズ、この回はクリーンアップからの攻撃になります。点はね取られてるけどね。投げ方がすげえな。これちょっと大丈夫か。信長の肩で。ああ、内野安打か。デスパイネ、エンジェルフォーチュン、かっこいいな。めっちゃかっこいい。これクレッセントムーンのあれかな。第2球、一塁ランナー。ああ、走られた。二塁送球はどうだ。炎上。盗塁を許します。角中、今シーズン4個目の盗塁を決め。第3球。ただピンチが続いてますね。
ハイボールヒッターなんだって。次が4球目、投げた。低め、外れてボール。カウントは3ボール、1ストライク。ボールが先行しちゃってるけど、大丈夫か。外角低め、見送ってストライク。さあ、6球目。これは際どいね。おお、空振り三振。ナイス。ランナー1人を置いて迎えるバッター。じゃあちょっと6回まで行きましょう。さあ頼むぞ。なんとか追いつきたい。ワンアウトランナー一塁二塁という場面。もう失投逃さないね。さすがだな。山田君第1号か。さあまだまだ続くよ。プニコちゃんは、お、ああいいね。今のスライダーもちゃんと合わせようとしてきたところが。これはちょっと当たりが良すぎたかな。取ってアウト、スリーアウトチェンジ。お送りしております。本塁打、英国紳士が27、サイドが23で竹本18か。まあ1点差、なんとかなりそうだけど、はっきりどれだけ頑張ってくれるか。これは大丈夫でしょう。 OKOK、 これでワンアウト。じゃあ次は9回までいきましょう。さあ頼むぞ信長。ツーアウトランナー一塁三塁という。お、すごいね。こういうのを逃さないね。逃さずホームランへ持ってくっていうのがすごいね。いや本当に思い切ってるよ。イエーイ。おお、いいねいいね。危ない危ない危ない。てかチャンスで回ってこなかったってことはあれかな。ホームランを単独で打ったんだな。投げました。ボール。さあそして金城はね、抑えとしては普通に優秀だと思うんだよね。コントロール C やって、球速153で、まあ変化球がねちょっとフォークの2しかないけど、追い込んでいます。さあ4球目。能力的にはね全然抑えとして通用すると思うんですよね。まあどっちかっていうと球速で押していくみたいな。打ちました。ファー。さあ6球目、投げた。打ちました。1、2塁間への当たり、1塁送球。いいね。これでワンアウト、ランナーはありません。右バッターボックスにはナバーロ。今日はここまで4打数1安打。危ない球からの全力ストレート。ストレートはもうちょっとボールが先行してるけど、投げた。3球目ストレート。いいね。149キロ。第4球を投げた。ああ、狙われたな。打ちました。これは入るか。学校だからね。これで1点差。1点差だね。ただこっから下位打線になるからな。なんとか抑えていきたいけど。投げました。ボール。カウント1ボール1ストライク。投げました。相手は完全に狙ってくるね。やっぱり打撃強いっていうのはそれなりに打ってくるのか。さあワンアウトから同点。清田さんなんでここにいるの。あれ清田って、あ、危ない危ない。今はね二塁に投げられてもちょっとどうしようかなって悩んでたよね。確かにバッターは8番中村。今日はここまで4打数の、ああいうところの判断とかって実際にプレイしてると超難しそうだよな。まずは入れてきました。第2球。お、これは抑えられそうだな。追い込んでから、よしいいね。高めにちゃんと外して、カウントは1ボール、しかも三振持ってるのか。投げました。オッケーオッケー。これは、大丈夫だよね。取れる。いけ。炎上。オッケー。よしよしよし、勝った。パープル一点差で逃げ切りました。おお。本日のヒーローは2名。まもなくウサギちゃん、コールリーフ、織田信長、さすがだね。決勝ホームラン。あ、そうか、また活躍選手のあれを忘れていたな。キーが勝利投手かって言ってもね、もうあれがないんですよ。金がなくてね、能力を上げられるだけの本みたいなのがね買えないんですよね。おお、そうね。高田のパワーが上がって今日の補給が上がったと。トレードができるのは7月31までです。ちょっとアイテムを覗きましょう。弾道か。弾道も重要だよね。あ、ちょっと戻っちゃった。信長くんの弾道でもあります。弾道3だったんだ。
じゃあちょっとさすがにもったいないな。あと何がある？信長はちょっと肩上げたいよね、やっぱり。サードだから。あれ？あ、こっちか。あ、でも肩、E か。D は欲しいね。Q 上がりましたと。OK。あとは。あれ、ピッチャーの本がないな。球速とか、もうないのか。ちょっととりあえずコントロール上げるか。コントロール C あるんだね。ちょっとウサギちゃんじゃあ抜群のコントロールにしようか。14とか上がり方が異常だよねこれ。で先発、ちょっとタッキーリのスタミナを上げますか。12とか。ここら辺って敵の能力が上がるんだよね。月間 MVP 記念とか敵の能力が上がると困っちゃうからね。はい、というところで、今回はちょっとコンピューターの強さを変えてやってみましたけれども、まあちょっと今回の動画を得て、まあ、どういう設定で、やっていくのか、まあもし、意見があれば、コメント欄にいただければと思います。とりあえず自分の中の感覚としては、なんか自分のチームはパワフルでやった方がこうなんかいい感じに、試合になるので、このままやっていきたいといえばやっていきたいんですけれども、まあ皆様の意見をお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。